300年前、魔界の暗黒神が人間界に侵入した。魔物が生き返り、人間は妖魔と何十年も戦いを繰り返し、度胸のある者たちがようやく全身全霊で根性を作り上げ、魔界の扉を封印した。数年後、勇士は忘れ去られ、災いもまた伝説とされた。だが魔界の脅威は消えていない。暗黒神の部下である羅生神水木、地獄神社で儀式を行い、封印された暗黒神を解放しようとした。この災厄を阻止するため、侍たちは氷山に向かった。扉は崩れ落ち、儀式は失敗した。水木は氷山を虚空に封印し、姿を消した。漏れ出た魔物は四方に逃げ、根治もどこかに消えた。水木の計画を阻止するために、英雄たちは根治を探す長い旅に出た。剣士になりたいっていうのはお前か。そう、はあ、やっと起きたか。長い眠りだったな。俺、ここはどこだ。ここは神器町。気を失っていたようでしたので、ここに連れてきました。彼女は妹のリムルルです。こんにちは。思い出した、水木の儀式。助けてくれてありがとう。どういたしまして。俺が倒れた後、みんなが水木を倒したんだよな。暗黒神の復活は阻止したんだけど、水木はまだ地獄神社を結界で封印しているわ。私は神器林で調べたいことがあります。あなたたちは町で自由にしていて、リムルル、言うことを聞いてね。もう、いつまでも子供扱いしないでよ。Thank you.
地に乗るな、コラ。覚悟しろ。かかってこい。この妙な欠片は何だ。持って帰って姉様に見せようか。何か知っているはず。
強いとは。覚えてろ。ふん、怖くないもんね。どうして私の言うことを聞かないの。すまない、この件は俺が。いいんです、妹のわがままです。子供っぽくて。